甘いバラの貯金が、さあ評判について伺おうじゃないか。なるほどな。土地を売らなくては。なんで1万ベルもらわなきゃならねえんだ。なんで甘いバラが持つんや。おかしいやろが。いいぞいいぞ。なんだよー。ね、橋立てたりとかいろいろしなきゃにゃ。高くない？めっちゃ高い。なんでこんなに。パパ。甘いバラの貯金を崩すか。甘いバラの貯金が。畜生。甘いバラの貯金が、なくなっちまう。なけなしの邪神貯金だ。これも島のためだ。せっかく貯めたお金が消えちまうんだ。こんな悲しいことないやろ。